はい、本日は小田急線東海大学前から歩いて10分ほどの、分譲地内にあるおすすめのアパート前田ハイツご紹介します。ちょっと今日は曇りなので、ちょっと暗いんですけどね、南向きのお部屋となっておりまして、お部屋の方はなんとですね8畳、この動画では伝わるでしょうか。そして高さと奥行きのあるクローゼットですね。洗濯機ももちろん室内で、料理もがっつりできるですね、幅広のキッチンもついてございます。和室トイレは別々で、なんといってもですね、こちらはですねお風呂を、数年前に、一式交換したんですけど、お湯だ機能がついてるんですよね。はい、このように台所周りもですね幅も結構あってですね、キッチンのあるいは洗濯機を置いてもさらにですね、タンスとか、食器棚を置けるようなそういうスペースもあるお部屋になっています。こちらがなんとですね、3万円ということで、おすすめの物件です。退去が終わったばかりです。これからクリーニングに入りますので、どうぞお気軽にお問い合わせください。